遠隔試験通常試験開始。感知器番号、接続数データ表示4。火事です。試験結果正常。火災が発生しました。安全を確認して避難してください。火事です。火事です。火災が発生しました。安全を確認して避難してください。はい、試験終了ボタン。